本条川は宮崎県の小林市、東諸方郡綾町、国富町、宮崎市を流れ大淀川に注ぐ一級河川である。綾北川と合流する国富町からの上流域では、両南川とも呼ばれ、上流及び綾北川合流点周辺は、九州中央山地国定公園の区域であり、名水百選、水源の森百選綾の商用樹林、21世紀に、残したい。 日本の自然百選、綾渓谷の商用樹林、森林浴の森百選九州、中央山地国定公園綾地区にも選定されている。また、商用樹林都市、綾として、水の里百選に選定されている、綾町を形成する川である。小林市と熊本県熊群田良木町県境の山独の川の口谷上流を源にし、数々の谷川が流入し、 途中急瀬川が流入し、氾濫源を形成した後、両南ダムで、小野湖に流入した後、タコラ川が流入し、V 字国を形成し、綾町と国府町との境で、両北川と合流し、複合洗浄地を形成する。その後並行して、互いに貸し段球を形成する深都市川と合流して、大淀川に流入する、大淀川最大の支線である。上流域に、 日本有数の原生の商用樹林帯を抱え、豊かな自然の生態系が形成されており、特に本庄川と大淀川の合流点より、上流は川幅が広く低水路が蛇行し川跡戸や湾戸などの地水域が形成されている。水金梅をはじめよし、鶴よし、扇などの植生を有し、綾町の元町橋上流付近には、 沈水植物のオ,オカナダも群落があり、また魚類や鳥類も多種で生や生やせ、縁が常に入れ替わるため、同時に浮石の多い川床が形成され、アユの産卵場がある。昭洋樹林大量北側を挟む山の国有林広大な昭洋樹林を形成し、水源林の役目を果たし、無数に湧水が点在しており、本庄川、綾や北側の両河川へと流れ出ている。 この水源は、本城川と、綾北川と合わせ1985年、綾川遊水群として、名水百選の一つに選定された。中流部の綾町まではほかけ船が遡上可能であり、大正期まで水運が行われていた。綾町の元町、揚町、国富町の本城橋付近には、環状が設けられ、大淀川河口の赤江港まで運搬された後、 戦国戦に積み替えて上方へと向かった。特に天領であった国府庁本城には物資が集積し、江戸時代後期には日向国内の米価を左右するほどの影響力を持つようになり、日高家を代表とする複数の豪商が誕生した。本城の豪商は1869年の本城紹介食くずれにより、すべて倒産したものの、1880年時点においても、 不合が多く、貧しい人が少ないとされた。ありがとうございます。